コーチングはどれほど効くのか。はじめまして、トマベ知識コーチング認定コーチの坂本博史です。今回はコーチングのエネルギーを感じた出来事を一つ紹介させてください。友人に誘われ初めて参加したとある交流会でのことです。少し離れた席に険しい顔をしながら話し込んでいる男女がいました。二人で1時間以上も話しているので気になって声をかけてみました。どうやら女性の仕事について男性が何か助言をされていたようです。事情を聞いた上で私からもコーチング理論のお話をさせていただきました。するとわずか数分で女性の迷いが消え、即行動の決断に至り、目が輝き声も明るくなりました。私自身も非常に喜ばしい瞬間でした。もちろん今回のケースは本人のしたいことがすでに見えていたので、短時間で決断しやすい状況ではありました。しかしもしも相談相手を間違えていれば、もっと長い時間を要したかもしれません。あるいは一歩踏み出すことを諦めていたかもしれません。このように本物のコーチングには瞬時に人生を変える力があります。もちろん全ての人の全ての案件が同じスピードで進むわけではありません。物理的に動けるスピードやタイミングが決められている場合があるからです。しかし心の中はいつでも自由に変えることができるのです。こういったセッションを数ヶ月にわたり繰り返すことでゴール達成のマインドを定着させるのがコーチングです。これは仕事に悩んでいたこの女性だけの話ではありません。私の周りには様々な人生の変革者がいます。例えば引っ込み思案だった子が数百人の前で演説するようになりました。現代医療では99% 治らないと言われた人が行動を起こし、着実に回復に向かっています。これらは決して特別なことではなく、全ての人の中に無限の可能性が眠っているのです。誰もが心の壁を取り払い、自由意志で動くことができます。私はみんなが幸福に暮らす社会を目指してコーチングをしています。この動画シリーズがあなたの輝かしい未来への架け橋になれば幸いです。